このままでは中野選手が潰されるということでお話をしていきたいと思います。このチャンネルは阪神タイガース情報を配信しているチャンネルです。阪神タイガースファンの方でチャンネル登録していない方がいらっしゃればチャンネル登録よろしくお願いいたしますということで、今回はちょっと深刻な話なんですけれども、中野選手の成績不振について触れていきたいと思います。今シーズン皆さんご存知の通りですね、かなり厳しい状況となっているんですけれども、細やかなところも見ていくと、ちょっとやっぱり中野選手今年に関してですね、かなり厳しいなというのが改めて浮き彫りになりましたので、そのあたりを一緒に共有していきたいと思います。まずはですね、成績から順番に見ていきましょう。はい、こちらがですね、中野選手の打撃と守備の指標になっているんですけれども、左からですね、順番に見ていきますと、打率、フォアボール率、あとは盗塁ですね。で、右側に並んでいるのがショートでの、ショートセカンドでのですね、1000イニングあたりの UZR が並んでいます。はい、順番に読み上げていきますと、2021年、打率は2割7分3厘、フォアボール率は 5.5%、 盗塁は30個で、ショートの UZR 1000イニング換算ですねは 1.5 と、で2022年に関しては打率2割7分7厘、フォアボール率は 3.0%、 盗塁は23個、ショートでの UZR は 0.0。 2023年はですね、打率2割8分5厘、フォアボール率は 8.6%、 盗塁は20個、セカンドでの UZR はプラスの 1.3。2024年に関しては打率が2割2分8厘、フォアボール率は 8.2%、 盗塁は6個、 UZR はマイナスの 6.6 ということで、この数字を見てもですね、2024年がいかに中野選手、走攻守ですね、盗塁数も激減、打率も大幅低下で、 UZR もですね、大幅に低下しているということがわかるんですけれども、ここまでの3年間と、ここまでのこれまでのですね、1年何が違うのかなということで、ずっといろいろ見ていたんですけれども、個人的にはですね、やっぱりここなんじゃないかなというところで、前もちょっとちらっと、阪神のこう悪いところというか、今年の外役について話したところっていうのもあるんですけれども、この部分がかなり大きく影響出てるんじゃないかなというふうに思っています。それがこちらです。はい、稼働量の多さですね。2021年から2024年まで、中野選手はですね、プロ野球選手の中でも、かなり負担の多いショートとセカンドでですね、試合に出続けているんですよね。2021年から順番に見ていくと、2021年はですね、1年目っていうこともあって1099イニングで、全体これ12球団合わせての数字ですけれども、全体で18位と。で、2022年に関しては、もうこの時点でですね、1200イニング超えを、果たしておりまして、1205イニングと3分の1を守って8位。2023年に関してはですね、全イニングフル試合出場ということで、1288イニング守ってですね、12球団でも1位ですね。で、2024年、現在、まだまだ試合ありますけれども、1065イニングを守って、今年もですね、1位と、2年連続今のところですね、稼働量の多さでいうと、中野選手が1位なんですよね。で、ここがですね、やっぱり尋常ではないと言わざるを得ないかなというふうに思っています。内野手としてですね、1200イニング以上を3年連続守っている選手っていうのは実は中野選手しかいなくてですね、やっぱりその中でもですね、阪神タイガース甲子園球場を本拠地にしてますので、屋外の試合が多いっていうこともあるので、そういうところを考慮すれば、ここまでの稼働量の多さっていうのはですね、やっぱり体に何かしらの悪影響を与えていくんじゃないかなというふうにも思うんですけれども、この金属疲労が2024年一気に出てしまったんじゃないかなというふうに思います。で、岡田監督はですね、割とこう固定のメンバーでですね、戦いたがる、傾向があると思います。前回監督になった時もですね、藤川投手を10連投させたりとか、そういうような形で、選手をですね、使い込むっていうような部分があると思うんですけれども、今回岡田監督が就任した時に、
まあ、10連投とかはせえへんよみたいな感じで、まあ、中継ぎ投手陣の酷使っていうところはですね、まあ、かなり改善されたかなというふうには思うんですけれども、やっぱり野手に関してはその部分っていうのがまだまだ認識がちょっとこう薄いというか、でやっぱり、ね、岡田前政権の時は金本監督、金本選手ですねが、まあフルイニング出場を果たしてましたけれども、やっぱりポジション的に外野ということで、まあ、試合の中で見ていくと比較的動きの少ないポジションであったりとか、まあ、中野選手と金本選手の体格、まあ、見てもらえば分かりますけれども、圧倒的な線の細さっていうのはですね、中野選手にはあって、まあ、なかなかこれフルイニング出場をさせる、まあ積んでるエンジンが違うというかですね、まあスタミナが違うんじゃないかなというふうにも思うんですけれども、まあフルイニング出場に近い形でですね、今年も推移している中野選手、まあかなり厳しい状況なのかなというふうにも思うんですけれども、個人的に不振の理由はですね、まあここにあると思っていまして、まあ稼働量の多さなのかなというような感じですね。まあ、この部分に関しても、まあ来年以降にですね、監督になる方にはですね考慮してもらいたいなと、まあ、やっぱり年間を通じてベストなパフォーマンス、まあっていうのは当然ですけれども、やっぱりプロ野球選手のですね、まあ、キャリアの中でも、比較的こう安定した成績、あまり波があるとやっぱり使いづらいですし、まあ、来年大丈夫なのかなというふうに思ってですね、まあ、じゃあここに補強しなければならないかとか、そういうことにもなるので、そういうような、いかに選手が長い間いいパフォーマンスを見せれるかというところも意識した采配も必要なんじゃないかなというふうにも感じました。はい、今回はですね、まあ、中野選手が潰されるということで、まあ、岡田監督の中野選手の使い方について少し言及してみました。今回は以上となります。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。